私のね小さな趣味の一つの中にじゃん、ポストカード集めというものがあるんですね。お出かけ先とかで可愛いポストカードとかを見つけたらつい買ってしまうんですけど、収納にすごく困っていて一部のカードは玄関の扉とか冷蔵庫に貼ったりして飾っていたんですけど、なんかもっと素敵な収納方法だったり飾り方だったりないかなって調べていた時に、そういえば去年の年末頃からこの年始にかけて海外でねマグネティックボードっていうものが流行っていたなっていうのを思い出して、だいぶねその流行の波には乗り遅れてしまっていて、もしかしたら今更感があるかもしれないんですが、今日はねそれを作りたいなと思って、じゃん、ダイソーで材料を揃えてきました。このね A3 のフレームだけ200円の商品なんですけど、他は全部100円なので合わせて材料費550円です。この子たちを使ってお気に入りのポストカードだったり、あとねちょっとお気に入りのマグネットとかもあるので、そういうのを可愛くデコレーションする様子をお届けできたらいいなと思います。それでは早速始めていきます。改めて材料の紹介をすると、 A4 サイズのスチールプレート2枚と A3 のサイズの額縁と磁力が強いタイプの小さいマグネットを買ってきました。私はねちょっと大きめに作りたかったから A3 サイズにしたんですけど、これ1枚をね A4 の額縁に入れるのもねいいと思います。ではちょっとやっていこう。中の板を外したいんだけど、このダイソーの額縁ね何回か買ったことがあるんですけど、ここに爪があるのでこれをねグイって立てて中の板を外して写真とかを入れるっていうタイプの額縁なんですね。これがちょっとね力が結構いる。ちょっと爪がボロボロになりそうだったのでマイナスドライバー持ってきました。ネイルされてる方とか、あと爪が心配な方はねこういうの使った方がいいかも。いい感じいい感じ。中に入ってた紙とフィルムも一緒に取り外します。このスチールプレートをはめ込んでいきます。背面の厚紙部分についてるこの金具が一応壁に引っ掛けられるようになる金具で、デフォルトではね縦の真ん中についてるんですけど、横向きで飾りたいなって思っている方はこの金具をここに横向きのてっぺんの真ん中部分に移動して使ってください。板を戻して、この爪も戻して、痛い。指にこうやってしばらく跡がつくくらい頑丈な爪です痛い。いくよ。ダランダランダラン。おお、なんか思ったより境目がそんなに目立つ感じじゃなくてよかった。見えてるかな。じゃん、なんか暗い。このような感じになりました。いいんじゃないの。じゃんできました。すごい。もうあっという間です。ちょっと境目あるのわかるっちゃわかるか。でも上からポストカードとかを貼ってしまえばあんまり目立たないんじゃないのかなと思います。ちょっとこの背面のこの金具だけでちゃんと壁に留まってくれるのかがちょっと不安なので、そこがうまくいかなかったらまたねちょっと飾り方考えたいなとは思うんですが、ちょっと一回飾ってみようと思います。まだちょっと数は少ないんだけど、現時点でのポストカードコレクションを
お見せします。ここら辺はクリスマスのポストカードです。やっぱクリスマス時期になるとね、本屋さんとか雑貨屋さんは本当にたくさんのクリスマスカードを置いてくれるので、その中でね、可愛いなって気になったものたちを買うようにしてました。これは去年一番下の妹がくれたクリスマスカード。これはイタリアに旅行に行ったお友達が、私がポストカード好きっていうことを知ってくれて買ってきてくれたイタリアのポストカードです。こっちがベネツィアで、こっちがフィレンツェ。海外のポストカードも素敵。これはね、ハリーポッターのスタジオツアーあるじゃないですか。あれに家族が行っていて、そのお土産としてもらったポストカードです。かわいい。なんかこうハリーポッターの世界に出てきそうな、イギリスに行ったらありそうな、こういうね、屋根が平たい四角い形の建物、かわいいですよね。これは今年ね、イコさんというイラストレーターの方のカレンダーを購入したんですけど、そのカレンダーのおまけとしてね、つけてくださったポストカードです。猫。今年は馬年だから、馬にちなんだポストカード。かわいい。色合いがとっても素敵だね。これは吉祥寺のポストカード屋さんで買ったクイントブフホルツさんという方のポストカードでしょ。これはね、名古屋の美術館のオンラインショップで購入したミハエル・ゾーバのポストカード。そしてこれはね、ちょっとポストカードって言っていいのかわからないサイズ感ではあるんですけど、個人でこうやられてる本屋さんに行った時に、こういった感じでね、たくさんの絵が売られていて、絵って言ってもプリントなんだけど、特に気になったね、この杉山匠さんという方の作品の狐と、猫のペスカさんという方の描いたペンギン。これと、あとはね、このお部屋の時計の隣に飾ってある猫のポストカードも、その時一緒に購入したものです。ひとまず今持ってるポストカードたちの紹介でした。これから増えていくのが楽しみです。でれん、お部屋にやってきました。このね、よく写している私のデスクの後ろにある、じゃん。この扉部分、もともとね、粘着式のフックを使ってオーナメントを飾ったり、マスキングテープでポストカードを飾ったりしていた場所なんですね。そこを今一旦きれいにしたので、ここにね、今からさっき作ったボードを飾ってみたいと思います。はい。いい感じなんじゃない？あらら、いい感じ。じゃあちょっとここにポストカードたちを貼っていくね。とりあえずね、この3月のお気に入りでも紹介したこの3枚は絶対飾りたいの。でね、見えるかな？最近購入したハンドメイドの馬のマグネット。これも絶対貼りたいでしょ？そしてね、これはペクエリンちゃんのピシーズっていう CD を買った時についてきた魚のマグネット。これもつけたいので、つけたいものを中心にちょっと配置を考えていきます。わあ、かわいい。ちょっと揺れちゃうね。ここら辺につけて。かわいい。先週の動画で作ったこのビンゴを貼っとくのもいいなと思ったので貼りたいけど、色がちょっとごちゃごちゃしちゃうかな。どうしよう。クリスマス系はクリスマスまで取っておくか。引っ掛けられる磁石をつけて、ここにこうやってオーナメント吊るすのも絶対可愛いよね。クリスマスの期間になったら絶対そうしよう。楽しみ。
でこの2つはハリーポッターのこの100ミビーンズとルーナのメラメラメガネ、どっちもガチャガチャでねゲットしたものなんだけど、後ろにこうやってマグネットつけてこう玄関のところに貼ってたの。そういうのをさこう貼ってもかわいいここの雰囲気にはちょっと合わないかもしれないけど、置き場所に困ったガチャガチャの小物たちをマグネットにするのも可愛いですよね。じゃん、一旦こんな感じで完成しました。可愛いんじゃない？ちょっとねこう中心をずらして設置してるのは、こう左側の余白部分にねもうちょっと何か飾りたいなって思ったからなんだけど、なんかパッと思いつかなかったので、一旦このカレンダーをね飾っています。かわいい。季節とか気分とかでねこの飾るものたちを変えてもいいし、半分のサイズの A4 サイズのさ同じボードを作って隣に設置したりするのも可愛いかもしれない。私のこの動画を見てくださっている方は手帳を作ったりコラージュをしたりっていうのを好きっていう方も多いんじゃないのかなと思うんですけど、そういう方たちは特にこうすごくワクワクするような飾り方のアイデアなんじゃないのかなって思いました。こんな感じで床に立てかけたり、あとはこんな風に棚の上とか机の上にただ立てかけておくだけでも可愛いですね。いいね。はい、ということで完成しました。季節とか気分に合わせて好きなポストカードを入れ替えることも簡単にできるし、ちょっとしたキーホルダーとかオーナメントとか、それこそね置き場所に困ってしまうガチャガチャの目印アクセサリーとか、そういう皆さんが集めているものを可愛く一つにまとめることができる簡単なねデコレーションアイデアの一つとしていいんじゃないのかなと思いました。材料もね100円ショップで揃えることができてとってもお手頃なので、ぜひね気になるなっていう方は作ってみてください。本日も最後まで見てくださってありがとうございます。また次の水曜日の21時にこのチャンネルで待ち合わせをしましょう。では皆さんおやすみなさい。いい夢を。